スラマッパギーみずきあおの青色 TV イエーイ始まりました。今日はマレーシアと日本のトイレの違いについて紹介していきたいと思います。マレーシアではあるトイレ事情があります。まずこちら、じゃん。はい、この写真を見てもらって日本と違うところが1点あります。さてそれはどこでしょう？シンキングタイム。正解はトイレットペーパーです。はい、マレーシアではトイレットペーパーがついてるところもあるんですけど、ついてないところが基本多いです。なぜかというと、マレーシアの方はトイレットペーパーを使う人もいるからです。今ここにはこのトイレットペーパーがなくて、ただトイレがあって、あとゴミ箱と流すところがある状態なんですけども、入り口をご覧ください。そうです。入り口を見たらわかると思うんやけど、この入ってすぐのところにトイレットペーパーが置いています。で、そこで自分が使う分を取って、トイレの中に入ってトイレをするという形になります。なので、トイレットペーパーを忘れて入ってしまうと、お尻拭けない状態になってしまうので、ちょっと忘れがちの方はティッシュとかを持ち歩いている方がいいと思います。一つ目のトイレ事情でした。そして二つ目はこちらをご覧ください。こちらを見たらわかると思うんですけども、ここのトイレにもトイレットペーパーはありません。それ以外にも日本と違ったところがあります。それはどこでしょう？チェックのタイム。はい、ということで正解はこちらのウォシュレットです。そう、これは何って思ったと思うんやけど、これは手動ウォシュレットなんですよ。マレーシアでは、自動のウォシュレットじゃなくて手動タイプで、後ろについてる部分でとかをした後にこう流すタイプになっています。なので、基本的にこのウォシュレットがついている時はトイレットペーパーを使わず、トイレットペーパー代わりに洗い流す人が多いのです。でもこのウォシュレットのせいで、じゃん、こんな感じでね、下がびっちゃびちゃなトイレが多いです。ウォシュレットがトイレすべてについているわけでもなくて、ウォシュレット付きのトイレとウォシュレットなしのトイレもあるんですけども、ウォシュレットがついているトイレはだいたいちょっと汚いところがあるのでお気をつけください。で、マレーシアではトイレットペーパーを流してもいい習慣なので、国によってはトイレットペーパーを流さず、ゴミ箱に入れてくださいっていう、そういうメモが貼ってたりするんですけども、マレーシアは流しても大丈夫な国です。なので、安心して流してください。トイレに来た際、なんでこんなびちゃびちゃなんやろって思ったら、手動ウォシュレットが原因です。ということで今回はマレーシアのトイレ事情でした。失礼いたします。これこのまま終わってもいいかもしれへんな。けど一応予備で撮っておきます。はい、ということで今日も見てくれてテリマカシ。また次回の動画でお会いしましょう。順番ラギー。予備です。